はい、はい、こんばんは。今日は2月20日の夜です。今日は何を歌おうかといえば、ディッシュっていうね、グループの猫という歌です。この歌はね、すごく有名いうか、最近売れた歌です。まあね、インストカバーというところのね、音源を使おうかなと思ってます。夕焼けが燃えてこの街ごと飲み込んでしまいそうな今日に僕は君を手放してしまった明日が不安だとても嫌だだからこの僕も一緒に飲み込んでしまえよ夕焼けだけどもそうはいかないよな明日ってうざいほど来るよな眠たい夜になんだか笑っちゃう家まで帰ろう一人で帰ろう昨日のことなど幻だと思う君の顔なんて忘れてやるさバカバカしいだろうそうだろう君がいなくなった日々もこのどうしようもない気だるさも心と体が喧嘩して帰りない僕は寝転んで猫になったんだような君はいつかふらっと現れてくれ何気ない毎日を君色に染めておくれよ夕焼けが燃えてこの街ごと飲み込んでしまいそうな今日に僕は君を手放してしまった若すぎる僕らはまた一から出会うことは可能なのかな長だけ無駄ならもうダメだ家まで着くのがこんなにも嫌だ歩くスピードは君が隣にいる時のまま思い出巡らせがんじがらめのため息バカバカにしろよ笑えよ君がいなくなった日々は面白いくらいにつまらない全力で忘れようとするけど全身で君を求めてる猫になったんだような君はいつかまたあの声を聞かせてよ矛盾ばっかでも無茶な僕を慰めてほしいなった日々もこのどうしようもない気だるさも心と体が喧嘩して頼りない僕は寝転んで猫になったんだような君はいつかふらっと現れてくれ何気ない毎日を君色に染めておくれよ君がもし捨て猫だったらこの腕の中で抱きしめるよ怪我してるならその傷苦しい精一杯の曇りをあげる会いたいんだ忘れられない猫になってでも現れてほしいいつか君がふらっと現れて僕はまた幸せで2月19日
後ろがねストック、前がビオラ、それからシクラメンですね。このビオラはなんか綺麗です。これが一番綺麗ですね。こっちも綺麗ですね。ビオラが一番綺麗な。それからこれバコバ、これも綺麗ですよ。これがね、スイートアリッサ。2月19日、シンビジウムのね、つぼみがいっぱい上がってます。2月19日、シクラメ、プリムラマライコイです。それからストックですね。マーガレットも咲いてますね。はい、2月19日、これ魚竜梅だと思います。これは何かわかんないですね。なんか咲いてます。2月21日、ビオラ。ね、ビオラ。この辺ビオラ。これ、ナデシコで早漏。で、これが、プリムラマライコイです。ここにカーネーションもあるんですね。で、こちら、ハボタ。マリーゴールドがちょっとオレンジが入ってます。で、あれが水仙ですね。ビオラで、これが何とかな、これをプチで、これ何かな、黄色いのね、出てますね。ピンクはシクラメ。2月21日影になるから、ここかハボタン、小さいのがいっぱいあります。で、これがプリムラマライコイです。で、ビオラ、ね、